私自身県会議員ごくさせていただきまして、本当に皆様方にお世話になり、しっかりとこれまでいただいた分県政に発展にお返しをしてまいりたいと思っておりました矢先に、いきなりの前のその衆議院の候補が知事選に出る、そういう決意をされましたので、この天ヶ崎では一体衆議院選挙、この維新から誰が出るの、そのいう話になったときに、これまでこの1年間維新で誰か出ます、この人出ます言って回ったときには、本当にこの地元の皆さん喜んでいただきました。今まで誰選んでいいか分からない、どうしよう、もう衆議院選挙もう誰も選ぶ人がないっていう話を私は後援会の人からいっぱいいっぱい聞いてました。これがようやく選択肢を否決できる、やっと維新の候補者が誕生する、その矢先にこういう事態になりましたので、これじゃあまた不先輩なんていうことを、私も後援会また地元の皆さんにお知らせすることができない、この思いでこの地元の先ほどお話しいただきました県会議員、地元の同じ仲間の皆さんが、そしたら解き明す、出たらどうかお前さ、俺にやろうと言ってくださったので、私こちらの順とこの62歳でこの大きな挑戦をさせていただくことといたしました。私一人が頑張ったってこの選挙そんな勝てるとないんです。皆さん方お一人お一人の気持ちを結集してくださってこそ、やっと衆議院選挙スタートラインに立てるぐらいな選挙なんです。私もこれまで自分の選挙すべて7回させて、今回7回目の選挙です。7回目の選挙がこんな大舞台いただいて本当に幸せ者だと思っておりますし、だからこそこの選挙で勝ってもっと皆さん方の思いを国に届けたいと思っています。今皆さん感じておられますでしょうか。皆さんの思い国に届いてますか。国会議員働いてますか。実際のところ国会議員、先ほどちょっとあの年収やらいろんな収入の話出てましたけれども、国会議員月々約120万から130万もらってます。そんなにいりますか月々。しかも月に国会みたいな形で昔言われてました文書通信交通滞在費月々100万円、これも領収となってもらえるんです。この230万円というのは非正規雇用で働いてらっしゃる若い人の年収にほぼ同じなのかもしれない。そう考えますと本当に国会議員、本当に国民のことって分かってるんでしょうか。絶対分かってないと私は思ってるんです。だからこそ私は皆さんの代弁者としてしっかり国会で予算審議で話をしていきたい、この思いで今回挑戦することといたしました。若い皆さん方が一生懸命働いておられて、しかしながら社会保険料どんどん上がっていくんです。物価も上がってます。そして賃金上げますと言ってますけども、賃金上がった分だけ税金も上がるんです。これで賃金上がったって言えるんでしょうか。皆さん手取りどうですか。変わらないか、ひょっとしたら下がっていくかもしれません。こんな状況で皆さんこれから旅行に行こうとか、どうしても食べに行こうとか思いますか。さらに言えば学費もものすごく高いんです。若いお母さん、お父さんが一生懸命働いて1人目子供を産みました。出産して、じゃあ2人目どうしよう。学費がものすごくかかる、生活が苦しい、じゃあやっぱり2人目産むのやめよう。そうなって今この少子化が続いているんです。根本的にもっともっと変えなきゃいけないんです。今の税金の徴収の仕方、そして社会保障制度の在り方っていうのは昭和の時代に作られてるんです。昭和の時代の高度成長期のイケイケどんどんのいい時に作ってるから、今のこの令和の時代に合わないと思いませんか。ちょっとずつ今に合わせてちょっとずつは変えてはいますけれども、今そんなんじゃ落ち着かないんです。だから失われた10年が20年になり30年になってます。今度は40年50年になるんです。これはなぜかと申しますと、皆さん方が選挙に行かないからです。皆さん方が選挙に行けばもっと世の中変わります。ノーと言うんです。だからこそこの選挙にしっかりと戦ってほしい、戦っていきますので、どうかよろしくお願いします。今あのメインの講演メインしてくださいました。
大阪市民日本維新の会共同代表です。よろしくお願いいたします。日本維新の会共同代表吉村博之大阪府知事より応援演説をいただきました。ありがとうございました。本当にお忙しい中駆けつけていただきまして感謝申し上げます。この後は続いて徳安純子の熱いお伝えさせていただきますが、どうぞ皆様方吉村知事しっかりと皆様に駆けつけていただきましたご縁に対しまして、これから皆様のお日様とお伺いいたします。どうぞよろしくお願いいたします。吉村知事にはお忙しい中駆け
けつけていただきまして本当に感謝を申し上げます。しっかりと尼崎の代表として徳安純子皆様にお伝え最後の最後までさせていただきますので、どうぞご支持ご支援をいただきまして、この度の選挙で